ウェザーニュースキャスターの武藤彩芽です。9月21日月曜日、全国の天気をお伝えします。こちらは21日の9時の予想天気図です。秋雨前線は本州の南岸へと移動します。前線の北側には冷たい空気が入り、秋の体感です。広く明日も、昼間は過ごしやすい体感となりそうです。それではアイコンでも見ていきましょう。先週に近い沖縄では雨が降ったり止んだりと変わりやすい天気です。お出かけの際には雨具をご準備ください。大陸から広がる高気圧に覆われ、西日本から中部へにかけては広く日差しが届きそうです。また気温を見ていきますと、昼間は日差しの下ではカラッと暑く感じられます。ただ最低気温との気温差が大きくなっておりますので、体調管理や服装選びにお気をつけください。湿った空気が流れ込みやすい関東エリアでは雲が多く、にわか雨の可能性もあります。ポツポツパラパラと弱い雨ですが、お出かけの際には念のため折りたたみ傘をご準備ください。また北陸から東北のエリアでは、雨や曇り、そして日差しが届くこともあり変わりやすいお天気です。北海道も日差しが届いてもにわか雨の可能性があるため、広くお出かけされる方はお帰りに備えて折りたたみ傘をご準備ください。こちらのエリアでも気温は25度前後と昼間では過ごしやすい体感ですが、朝晩は少しひんやりと感じられます。一枚羽織るもので上手に調整を行ってください。以上、21日月曜日全国の天気をお伝えしました。